おはようございます。あれ、火消した？うん。真っ白血形。ですね、ファイヤースタンドですね。焚き火によく合いますな、これね。これはなんかセットで1万円ぐらいだということですね。あったけ。これがね、ほら、ね、移動、360度移動ができて、ここにね、鍋とかフライパンとかいろんなものが乗せてられてて、とても安定しますね。で、同じようにですね、向こうは吊るせるタイプですね。グリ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 。これ波打ってるんで、好きなところに。これ入ってんのか？あ、空じゃん。白くて水の量が見えない。あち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 。この辺か。それは何？大根？ああ。うん、そこで十分だと思いますよ。いやー、昨日と打って変わって本当良かったね。昨日天気だったけど突風吹きまくってたからね。向こうの方のテントは飛ばされるしね。今日は穏やかで日もあったかいし、昨日買い物行く時にはもう普通に暑かったからね、俺。でももう日が当たってきたらそんな寒くないよね。うん。あ、たっぷりね。あちあち、指先が熱い。はい、私、これ食おうとしたらさ、食えないんだけど。こういう移動です。これ、田中さんの開けたご飯大丈夫？大丈夫。今、火ゴーゴーやってるから、これでいい。しゃぶしゃぶ。なかなか雰囲気ありますね。車でね、持ってける方はとても便利だと思いますね。こんな商品があるということを、ご紹介でした。それではまた。